Bonjour! 皆さん元気ですか？フレンチシェフ、マッサーの今日のおうち料理はですね、私が初めて中国大陸に行った時ですね、上海から蘇州っていうね、町に行きました。そこの食品工場にちょっとお伺いしたんですけども、そこのですね、食堂ですかね、少しリッチなところだったんですけど、リッチっていうか、社員食堂の一部ですから、あれなんですけど、そこで初めて食べたね、スープがですね、びっくりしたんですね。トマトと卵のスープですね。それをですね、私は今日はですね、フレンチシェフ風にですね、フレンチの出汁を使ってですね、作ってみたいと思います。で、梅雨の晴れ間ですけども、暑いですね。ということで、今日のお花も外からご紹介したいと思います。また山奥に来ておりますということで、今日のお花はこれですね。これ花ですね、これね。これはね、いっぱい咲いてます。綺麗ですね。こちら、これはですね、遠くから見るとですね、帽子をかぶってるみたいに見えるんですね。ね、綺麗に見えますね。これは山帽子と言います。山帽子のお花でした。材料を紹介します。トマトですね。トマト3個、大体 300g ぐらいありますね。それに卵が2個、それにニンニクが2個、それに、いつも使ってるですね、電化コンソメチキン、こういうの使うの嫌だっていう人はですね、水でもいいんですけど、水でコクがなかった場合は、こういうベーコンなんかは、これベーコンですけど、今冷凍からちょっと出してみましたけどね、うちは四角いの買ってこう、カッカッと冷凍庫しまってるんで、ベーコンなんか入れたりすれば、味がちょっと増すかなと思いますけど、それに、香り付けのですね、ハーブ、ちょっと、うちの庭先じゃない、少し 庭先ですね、にあるハーブ類をですね、そうつまんできましたけど、シソとかね、これはミントですね、それにアネットのね、ディルですね、英語のディル、それからこれスープセロリですけど、今日はスープセロリ、これは買ってきたものを植えたものですね。それになんか、それからバジルもありますね。はい。はい。ではですね、今日は2センチのストーブですね。ストーブで作ります。まずコンソメがですね、ここに1リッター入ってます。に、ニンニクを2個ですね、スライスします。今日はね、切りながら、もう作業も全部やっていこうという、あっという間にできますね。スライスです。で、これで、温めて香りが出てきたらですね、どうぞ1分ぐらいで、1、2分ですね、香りを出しましょう。はい、ニンニクのね、香りを出してる間にトマトをカットしておきます。で、ここに種とかあります。種とかあります。すみません、先の硬いところとか、軸の方がありますけども、これ半分に割って、取りますね。今日はね、無駄なくね、全部使いましょうね。はい、トマトができました。はい、ニンニクのね、香りが全部できました。ここに軽く塩コショウ、今日は白コショウ入れます。塩コショウします。で、今日はね、中華風をね、こちらフレンチ風にアレンジということで、そしてトマトここに入れます。それで一煮立ちさせましょう。はい、ね、少し沸騰してきましたね。で、そのうちにね、卵をですね、溶きますね。卵は箸で溶きます。ということで、切るようにね、切るようにこうしてね、切るように溶いていきます。その程度でいいですね。トマトがね、少し柔らかくなってきた方がいいですね。3分から4分ぐらい煮たらいいと思います。はい、少しね、沸騰してきて、アクが、トマトのアクが出てきたので、これが取りましょうね。今日はこのアクを取ります。2分ほどしたらですね、ちょっと味見てみましょうね。あ、おいしい。ね、夏のスープですからね、さっぱりして。これね、冷めてもおいしいと思いますけど、まだ僕冷めたのは食べたことないんですけどね、それ冷まして一回食べようかなと思ってます。じゃあ、アクもね、取りましょう。で、トマトもね、柔らかくなってきましたね。そしたら、ここに卵を入れていきます。で、あんまりかき混ぜないように、さーっとですね、静かにかき混ぜましょうね。もうね、これ余熱だけでも大丈夫。もうここで火消して OK です。で、余熱でも入ってしまいますね。はい、これで出来上がりました。はい、では盛り付けましょうね。
トマトね、スープ美味しそうですね。夏にはね、さっぱりした味ですからね。見えますかね。それに今日はね、いろいろこうハーブあるんですけどね、色がね、まあ、好きなの入れてもらうといいんですけど、今日はちょっとバジリコにしてみました。でもね、大きめに切ればいいと思いますけどね、大きめに切ってあります。これディルのあれですけど、これでもこうね、香りはいいと思います。はい、ということでスープができました。美味しそうに見えたらいいねボタンのね、チャンネル登録もよろしくお願いします。今日は洋風の卵入りトマトスープでした。コンソメスープですね。じゃあまたよろしくお願いします。バイバーイ。